イターズガールのダンスステージお楽しみいただけましたでしょうか。楽しかったよという人は手をきつねポーズにして上に上げてください。ありがとうございます。グループポリー、今年は久しぶりにテラスステージできて本当に嬉しかったよね。私も3年ぶりのテラスステージ、そして久しぶりにこうしてファンの皆様の前で踊ることができて本当に嬉しかったです。ぜひまたダンスステージやる機会がございましたらお越しいただけると嬉しいです。そしてなんと今日はリカチュウが遊びに来てくれています。リカチュウは試合中キツネダンスと YMCA ダンスを私たちと一緒に踊ってくれますのでそちらにもご注目ください。さて先ほどからいい香りがプンプンしておりますが16日から開催されている生ライマイショグランプリも本日が最終日となってしまいました。普段なかなか食べられない市長さんの美味しいグルメがたくさん集まっておりますのでぜひこの後も皆さん楽しんでいってくださいね。それではグラウンドでお会いしましょう。ありがとうございました。バイバーイ。